サイの角って何でできてるか知ってる？骨？違うんだな。サイの角は毛でできている。だから人間の毛と同じように少しずつ伸びているんだよ。1ヶ月に5ミリぐらい伸びるんだ。鹿は角があるのはオスだけだけど、サイはオスもメスも角を持っているんだ。ちなみにジャワサイとインドサイは1本角、白サイと黒サイは2本角なんだ。今日も見てくれてありがとう。またねー。